全国各地の馬主たちが手塩にかけて育てた自慢の競走馬、最も強い一頭を決めるドリームレース、ブリーダーズカップが間もなくスタートします。スタートしました。少しばらつきました。まずは先行争い、3番ミレニアムマシリカ、花を奪いに行きます。続きまして12番ウマクテ、その後は14番スノーボールドラム、外から7番スカーレットキング、4馬身相手18番レッフーザ。各馬第1コーナーをカーブしていきます。少し差が開いて10番ワイドヤマト、それから2番実りのエリン、外から5番ワンダフルゼノン、11番実りのタッチ、この辺りが中段、13番ジャックウェーブ、内側4番オレンジレウセリー、続きまして17番サクラグルーム、これからバックストレッチに向かいます。1馬身相手16番ファイヤーソウル、内から1番ビーンズリスター、6番ソルジャーマッキー、 1000m の通過タイムは59秒9、外から8番ズラマルー、少し差が開いて9番バレットトレイン、最後方15番長井小氏。各馬冬の東京競馬場を駆け抜けていきます。先頭から最後方まで10馬身以上、先頭変わってスノーボールドラン、続いて12番ウマッテ、7番スカーレットキング好位をキープ、1番人気3番ミレニアムマシリカこの位置、18頭大欅の向こうを通過、少し差が開いて18番レッグーザ、少し差が開いて10番ワイドヤマト、1番人気ミレニアムマシリカ現在4番手、4コーナーから直線へと向きます。歓声が大きくなって直線の攻防、3頭が固まり直線勝負、残り400を切ってスノーボールドラン、その後からスカーレットキング、先頭スノーボールドラン、ミレニアムマシリカ先頭に立った、残り200を切った、ミレニアムマシリカ頑張っている、ミレニアムマシリカさらに差を広げにかかる、ミレニアムマシリカ先頭、ミレニアムマシリカ押し切ってゴール、勝ったのはミレニアムマシリカ、鞍上は海老名正義騎手、ミレニアムマシリカブリーダーズカップを制しました。2着以下は混戦です。